What's going on, mate? どうも、リュウです。いきなりですか、人を心配したらブチギレられたって経験ありますか？僕はあります。英語で心配の言葉をかけるときは、Are you okay? Yeah! What happened? をよく使いますが、最近ルームメイトのオーニエルに、What's wrong? という心配を表すフレーズを教えてもらったので、一人でブツブツ暗唱して口慣らしをしていました。ちょうど先日、友達がガラッガラな声で、あーやーと挨拶してきたので、これはあれを使うチャンスだ。と思い、心配の意を込めて、What's wrong with your voice? と言ったら彼は、おめえに関係ねえだろ。とぶち切れて部屋に帰ってしまいました。この時僕は、え、心配したつもりだったのに、なんで？と朝からブルーになりました。このことを近くにいた王子の友達に相談したら、ちょ、おば、それはやばいと爆笑されました。聞くと、確かに What's wrong? はどうしたの？と心配を表す言葉なのですが、これに with がつくだけで意味合いが天と地ほど変わるらしく、海外ドラマでよく言われる What's wrong with you? はどうしたの？ではなく、お前頭おかしいんじゃないの？という一触即発の時代で使われる言葉だったんです。つまり今回僕は相手を心配するどころか、お前の声おかしいよと喧嘩を打ったわけなんですね。本来ならば What happened to your voice? や、Are you alright? と言うべきだったんです。さらに聞くと、あの声がガラッガラだった彼は前日最愛の彼女に振られたらしく、ショックで一晩中泣き明かしていたことが判明。そのせいで声がガラッガラだったんですね。おお、これはやばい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 。そこにたまたまオーニエルが通りかかったので、なんで教えてくんなかったんだよと言ったら、お前が悪いと言われました。もう八つ当たりしてる場合ではない。一刻も早く謝らなければ。そう思っていても立ってもいられなくなった僕は、彼の部屋を訪ねドアをノック。話がある。しばらくしてガチャッと彼は奇跡的にドアを開けてくれました。この時僕は、言い訳しても仕方がない、知らなかった僕が悪い、そう思い誠心誠意を込めて申し訳なかったと言ったら、 What's wrong with you? と言われました。